4位は酒井忠次世代、こちらは必要な数で勝負の世代となっております。代表するのは福岡支店の筆頭酒井忠次、この世代は代を代表する方になりましたね。計13名見ていきましょう。3名は県政上水の残心下山の剣豪柳生宗義、過去作からはかなりの弱体が入ってしまった有名剣豪。続きまして3人目は小田高新下方崎を、やり方に常に一番やりの功を争い、初期の頃から信長を支えた猛将。4人目は弓の腕を信長に認められた小田高新太田雄一、身長高貴などの軍事者として有名。5人目は小野茂樹と共に立花家の総力と呼ばれた彦根信、65回の合戦に参加し全身に65箇所もの傷を受けた傷だらけの猛将。6人目は美濃の町斎藤堂さんの嫡男斎藤義達、長川の戦いにて父堂さんを討ち取った身長600寸もの大男。7人目は軒先間の異名を取った小田高新佐久間信盛、小粒感動してきましたが、ここからが本世代の本番。8人目は今川家の実力者岡部元信、家康が抜けた後に今川家では国軍統制される今川家と家頼りになる男。9人目は毛利元内橋場秀吉から数々の感情を受けた毛利高新の峰勝、毛利杉の木多くの男を打たれた名将。12名は武田の猛牛と称された武田24章の一人秋山信殿、敵の女上司お通夜の方を目取った刑事事務所。続きまして武田4名神の一人二段城の異名を取った高坂正信、長島の戦いも4名神最後の一人として武田強力を支えた名将。続きまして三好4兄弟の次兄、三好実久、兄長吉の右腕として三好家の四国方面の政務軍事を担当した名将。最後は上杉家中心一号の将斎藤智信、スペックは三好実久同学の一発刑事事務所。ずらっとなると圧巻の数ですね。4位は雪村世代の40校上、坂田篤世代でした。